Fala aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro, o Retoqueiro, para um vídeo para vocês. Tudo belezinha? Então vamos aí de Naruto e Boruto. A gente tem o modo história, né, do Naruto simples, né, e o Shippuden, e o Boruto com a história especial. Temos batalha online, temos coleção e temos batalha livre para combates, tá? Open ou solo, tá? Tem um modo treino, personagem. Eu vou só de início aqui mostrar para vocês o que eu tenho aqui, para vocês verem que eu tenho todos os personagens desbloqueáveis já, com as DLCs, tá? Então, isso é tudo que o jogo oferece, tá? Para quem for jogar a saga desde o início, vai ter que desbloquear bastante, tá? Então, a gente vai um pouquinho da história, depois a gente vai um pouquinho dos combates, tá? Com alguns personagens diferenciados aí. Opa, pessoal. Temos os crianças, né? Deixa eu ver alguns aqui diferentes aqui. Eles já adultos também. Ele segue a mesma linha, tá? Os controles não mudam, tá? Os controles não mudam em nada. Os combates também não mudou muita coisa. Tirando que o gráfico tá um pouco melhor, as cutscenes tá diferenciadas também. Mas segue a mesma linha dos outros jogos, tá? Vamos um pouquinho da história e depois vamos um pouquinho de combate livre aqui só para vocês estragarem.世界は戦いを欲している。かかれ！傷つけ、血を流し、感情をぶつける時代こそ、諸君らが諸君らであることを証明できる唯一の時間である。しかし、皆も知っているように、現在の世界は、つながりや絆といった、 愚かな考えをもとに成り立っている。それらは、各々がこれまで築いてきた奇跡により構成されているとも言えるだろう。つまり世界は、奇跡の上に成り立っているとも言える。では仮に、それらがなくなったら、世界はどうなる？そう、諸君らが想像する通りだ。 この俺が、この世界を作り変えてやろう。かつて、雨隠れを導き、夢半ばに散ったペイン。彼の意志を継ぎ、力による支配を実現してやろう。力による世界こそ、本来の世界の姿。俺は神となり、力の支配する英語を作ってやろう。 そのためにも、諸君らの協力が必要だ。五大国の権力を潰し、五影と、それによりすがる者どもを消滅させるのだ。各々の活躍を期待している。 さあ、ゲームを始めようか。
てるっす。Beleza, vamos. Combate. Eu já joguei um pouco, então eu conheço um pouco os movimentos dos outros jogos, então não mudou muita coisa. Tem alguns golpes que dá pra sair, tem outros que já não. Cadê ele vir? Parece que a especial tá bloqueada, né? Tentar fazer especial aqui, mas. Mas o especial não tá querendo sair, então. Realmente está bloqueado esse especial. Como sempre na eu tô roubando, né? Ladrão. Ok, vamos aqui em requisito bônus. A gente pode selecionar aqui e vai ganhar um item. É, aqui eu tô na desvantagem, né? Ladrão!
Ele achando que tá no Monster Hunter, né? Relação é foda, né, velho? Só relação. Irritante mesmo. Olha, velho, que apelação. Olha, só na apelação. Ah, claro. なんでこんなことになっちまったのか。始まりは何でもない小さなことだったんだ。でもボーナスお昼は到着。これにて任務完了だ。これ思ったより早く片付いたね。まあ猫探しくらい楽勝だってばさ。でもあんた引っかかれそうになってたよね。そうだっけ。んなことは忘れたな。都合のいい記憶だこと。この浜丸先生、今日はもう終わっていいんだろう。そうだな。追加任務も入ってないことだし。そんじゃこれにて解散だってばさ。お疲れさんでした。あ、ちょっと待ちなさいよ。それじゃこの浜丸先生。ああ。したのよ。何が？えらく急いで帰ろうとしてたからさ。何かあるの？新しいゲームが届いてるはずなんだよ、うちに。ゲーム？なんだそれって、もしかして忍者ヒーローズ？知ってたか、みつき。
今任界中で大ブームのバーチャルゲームだよね。ああ、あちこち入荷情報を集めてやっと手に入れたんだってばさ。あんたってほんとゲーム好きだね。いやいや、今回はひまわりの頼みでもあるんだよ。どういうこと？あれだよ、あれ。忍者ヒーローズ新キャンペーン開催。七代目ホカゲ様が若き日に身につけていたスーパーレアな首飾りレプリカがリアルに当たる大チャンス。今すぐ忍者ヒーローズの世界へ旅立とう。お兄ちゃん、パパの首飾りだって。首飾り？母ちゃん、父ちゃんってそんなのしてたっけ？今はしてないけど、五代目ホカゲ様からもらったものを首に下げてた時期があったはずよ。ふーん、そん時のレプリカってわけか。つーか、今時のゲーム会社はそんなことまで調べてんのか。いいなー。なんだ？あれが欲しいなら兄ちゃんが手に入れてやるよ。本当？おう、任せとけ。ってわけで母ちゃん、暇のために新しいゲーム買ってもいいかな？それってあなたがやりたいだけじゃないの？違うって、暇のためだよ。ってことがあってさ。一応ひまちゃん高校ってわけだ。まあな、だから仕方なくゲームをやんなきゃいけねえんだよ。なーにが仕方なくよ、ニコニコしちゃって。じゃあ俺急ぐわ。またな、サララ、ミツキ。おかえりなさい。おかえりなさい。これが忍者ヒーローズか。よし。まずはネットワークに接続されてることを確認と。うん、問題なし。お次は？なるほど、ゲーム中の名前を決めなきゃいけないのか。これはまあ自分の名前でいいよな。その次は見た目の選択ね。サスケさんの姿もいいけど、このゲームは昔の父ちゃんの格好でやってみっか。あとは適当にポチポチっと決めて、よし、これで準備 OK。 そんじゃ思う存分楽しむってばさ。ゲームスタート。これが忍者ヒーローズのバーチャル世界か。おお、ちゃんと父ちゃんの姿になってら。変な感じだけど面白い。なんかテンション上がるな。さて、まずどこに行って何をしたらいいんだ。バトルはどこでできるんだろう。ナナシ、新しいイベントは始まってないのか。現在新しいイベントは行われていません。やってねえのかよ。だったらフリーの任務をやりに行こうぜ。あれってこのゲームのナビキャラってやつかな。よっ。こんにちは、私はナナシ。イベ
ベントのナビゲーションを行っています。現在新しいイベントは行われていません。ああ、それはいいからさ、初心者は何をすればいいか教えてくんね。初心者の方は説明書の13ページを読んでプレイしてください。説明書読むのめんどくせえからここで教えてくれよ。初心者の方は説明書の13ページを読んでプレイしてください。いや、だからちょろっと教えてくれるだけでいいんだって。初心者の方は説明書の13ページを読んでプレイしてください。んだよケチ、なんで教えてくれねえんだってばさ。知ってんだろ、その13ページの内容もさ。しつこい。え？私はイベントのナビをしてるだけなの、わかる？初心者の相手は私の管轄外。お前なんか態度が。あんたがしつこいからよ。つうかあんただけじゃないわよ、今の任界ってゆとりだらけ。人に聞く前にまず自分で調べるってことしないわけ？いや、それを初心者にやれってのかよ。初心者だろうがなんだろうが関係ないし、ただ楽がしたいだけじゃない？まあ別に、あんたがどうしてもと言うなら私の貴重な時間を削って懇切丁寧に教えてやってもいいけど。わかったよ、自分で調べるってばさ。けどせめてどこ行けばバトルができるか教えてくれよ。それくらいいいだろ。あんたって、仕方ないわね。あんたしつこいし、特別サービスで案内してあげるわ。とんでもねえナビがいたもんだぜ。遅い。お前がさっさと行くから。ここでいろんな任務を受けることができるから適当に挑戦しなさい。ってわけで、あとはご勝手に。ちょっと待った。何？さっきも言ったけど、俺は初心者なんだよ。だからこう、初心者用のバトルとかないわけ？そういうのはないわね。お前ナビってことはこのゲームのシステムに深く関わってるんだろ。だったらなんか都合のいいバトルを用意できたりしねえかな。今までいろんなプレイヤーを相手したけど、こんなずうずうしいこと言うのあんたが初めてね。初めが肝心なんだってばさ。俺はこのゲームをちゃんと楽しみてえんだよ。面倒なやつに絡まれたもんね。わかったわよ、ここで断ってもまたしつこそうだし、あんたに合うバトルを用意してあげるわよ、特別に。よっしゃ、行ってみるもんだってばさ。でどうすんの、早速始めんの？もちろん、よろしく頼むぜ。はいはい。Ok. Então vamos selecionar aqui um personagem diferenciado aqui. A gente tem muita opção, tá, galerinha? Muita opção mesmo. Tá, eu vou pegar um.Caminhos. Evento 開始。すげえ臨場感。全てを破壊する。
生き抜く。よい、離れろ。何か。雨にしては少し大きいか。Toca demais, cara. Muito bonito. なるほど。バトルについての大体のことは分かったぜ。これで本当に案内は終わり。いいわね。おう。あとは自分で調べてみるってばさ。ようやく解放されたわ。お前って面白いやつだな。は？なんだかんだで案内してくれたし、バトルも用意してくれたじゃん。ありがとな。変なやつ。思った以上にすげえゲームだったぜ。今度鹿大たちにも教えてやるか。お兄ちゃん、そろそろご飯よ。降りてきなさい。はーい、すぐ行く。ねえ、使いすぎたかな。父ちゃんは？今日はスケジュールがいっぱいなんですって。またかよ。あれから5ヶ月。手癖の足取りはまだつかめてねえか。ああ、今も調査を進めてるんだがな。私の研究所から盗みを働く者が出たこと、重ね重ね申し訳ございません。あんただけのせいじゃねえ。俺らの監視も甘かったんだ。しかしあれだけの盗みをしといて未だに尻尾をつかませねえとはな。ある意味すげえってばよ。逃亡用の科学人具を作っていたのでしょう。非常に腕の良いスタッフでしたから。惜しむべきはその腕の振るい方が間違っていると最後まで気づかせてやれなかったことです。悪事のためでなく平和のために彼の能力を用いることができていたなら。でだ、その手癖が里を抜ける際に盗み出したのは科学人具と設計データだってのは覚えてるよな。だが昨日になって新たにもう一つ盗み出されたものがあると分かった。どういうことだったばよ。書物保管庫から一巻、戦国封印紙っつ巻物が盗まれていたんだ。封印紙というと？端的に言うと戦国期に封印された人物についてまとめられたものだ。中には対象が封じられた要因や封印場所が記されている。それはまずいな。追跡調査は継続だ。科学人具が盗まれたのは痛えが、それよりも盗まれた巻物がやべえ。幸いにも巻物の写しはこちら側に残っている。それを使って全ての封印現場を調査しておく。片助は引き続き手癖の足取りがつかめる証拠がないか調査班と共に研究所内を調べてくれ。はい。お、しかないとイノジンじゃん。何やってんだよ、こんなとこで。
待ち合わせをどこにするか相談してたんだよ。待ち合わせ？ボルト知らない？忍者ヒーローズってゲーム、あれの中で一緒に遊ぼうって話してさ。え、お前たちも忍者ヒーローズ持ってんの？俺は昨日ようやく手に入れたんだぜ。なら僕らの方が少し先輩だね。マジかよ、先越されてたのか。お前も持ってんならこれから一緒にやんねえか？だな、どうせお前たちに連絡取ろうと思ってたんだ。そんじゃ任務案内所前で落ち合うか。了解、よろしく頼むぜ先輩。また後でな後輩。よし、俺のスーパープレイをシカダイたちに見せてやるってばさ。ゲーム開始っと。そういやシカダイたちがどんな格好なのか知らねえな。仕方ねえ。おーい、シカダイいるか。お前、大きな声で俺のリアルネームを晒すなよ。まあまあ、お互いにどんな姿になってるか連絡してなかったのが悪いんだしさ。ってことはこれがシカダイとイノジンか。そうだよ。ふん、シカダイはガーラのおっちゃんの格好なんだな。まあな、親戚だし結構いいだろ。で、お前のその姿は何なんだよ、イノジン。え、なんかかっこよくない？そうか。芸術的センスが分かってないな、ボルトは。なあ、格好のことは置いといてよ。早速始めようぜ。任務は僕らの方で受けといたから、ボルトがいいならすぐに始められるよ。サンキュー。そんじゃやってみますか。オッケー。オッケー、vamos dar uma outra diferenciada aqui. Quem que nós pode pegar? Difícil escolha, hein? Já sei. Normal. まあな、俺ってば現実でもゲームでも才能ありまくりってことだろ。僕らのフォローがあることも知らないで調子に乗っちゃってるよ。初心者あるあるだ。あとは最後の締め方だ。ド派手な術で決めたいところだね。Os comandos estão respondendo super bem, tá, galera? Então não tem o que reclamar dos comandos. Começa!
これで平和を実現できる。消えろ。勝負あり。たやすい。せーな。こうしてゲームの世界で絡むのもいいな。ああ、なんつーか非日常感あって面白いよな。そういえばボルトはなんでこのゲームを始めたの？やっぱり流行り。ほら、今父ちゃんの首飾りが手に入るキャンペーンやってんだろ。あれをヒマのやつが欲しがってさ。ああ、CM でやってるあれか。でもそれについては未だに情報出てないんだよね。後日発表するとかで。マジかよ。それ目的でゲームを始めた俺はどうすりゃいいんだってばさ。にしても人増えたよな。僕らが始めた頃に比べたら倍かそれ以上だよね。のナナシ。またあんた。首飾りのキャンペーンについて情報が出てないらしいじゃん。俺はあの首飾りが欲しいんだけど、どうしたらいいんだよ。知らないわよ。私はイベントのナビをやってるだけで、キャンペーンの案内をしてるわけじゃないし。まあそういうことね。それじゃ話は終わりってことで。ちょっと待った。何よ、キャンペーンのことならしつこく聞かれてもわからないわよ。いや、それはそれとしてさ、さっきの俺の活躍見てくれたか？はい。攻撃の畳みかけすごかっただろ。回避行動もバッチリできてたと思うんだよな。いや、見てないし。っていうか見てるわけないし。んだよ、せっかく大活躍したってのに。あいつなんでナビキャラクターと親しげなんだよ。それ以前に僕らが話しかけた時の反応と違くない？あれコンピューターで制御してるんでしょ。相手に応じて態度を変えてるってのか。すげえ技術を取り入れてんだな。あ、もしくは裏で誰かが操ってたりして。まあ確かにありえるかもな。悪い悪い、ちょっと知り合い見つけてよ。知り合いね。俺たちはそろそろ戻るぜ。もうかよ。現実の方で夜間任務があるんだよ。これからそれの準備だ。めんどくせえけど。そうなのか、それなら仕方ねえか。頑張ってこいよ。じゃあね。またな。やっぱ知ってるやつと一緒にゲームやんのは楽しいな。今度は美月たちも。ゲームやりすぎたかな。母ちゃん、ご飯。Beleza, vamos um pouquinho da campanha. Então vamos pro combate livre para finalizar o vídeo, para vocês verem aí um pouco mais. Um pouco mais das batalhas. Aí eu vou finalizar aqui com...Lembrando que cada personagem aqui vai ter um especial diferente, um jutsu diferente, tá? Vou pegar os... Peraí, que estão aqui.
Então vou pegar esse aqui. Beleza, os cenários eles têm questão de abismo que a gente cai, né? Então, deixa eu pegar um cenário aqui bacana pra fechar. Esse aqui é bacana. Bom, galera, então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. E se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Não esqueça que eu sempre deixo na descrição todas as informações do estúdio, da desenvolvedora, para quem quiser saber mais sobre o jogo. Pra quem quiser saber mais do jogo, e não esqueça de dar likezinho. E é isso aí, galerinha. Eu sou o Tarô Rito, eu queria sair daqui. Falou, até mais. Sayonara.足を踏み入れることは叶わない。雨の天使か、シドリ。
だが、いつか必ず。